こんにちは、鶴巻温泉治療院の溝口です。グリア細胞の話です。脳の細胞には大きく分けて脳細胞とグリア細胞の2種類があります。これまでグリア細胞は脳細胞のサポート的な存在であると考えられてきましたが、研究が進むにつれて多様な働きと種類があることが分かってきました。グリア細胞には神経幹細胞から生まれたアストロサイト、オリゴデンドロサイト、それに脊髄由来のミクログリアがあります。アストロサイトはシナプス形成やその維持、シナプスの情報伝達を効率よく行うだけでなく、細胞外液の恒常性維持、血液脳関門の形成などに重要な役割を担っていることが分かってきました。またオリゴデンドロサイトはアストロサイトと同様に神経幹細胞から生まれていますので、ニューロンと密接な関係を持っています。神経軸索に巻きついて有髄神経を形成したり、神経繊維を束ねます。末梢神経繊維にミエリン鞘を作る手腕細胞と同型の細胞です。一方ミクログリアは脳内の免疫系としての役割を担っています。同じ脊髄由来の白血球は免疫系の代表的な細胞ですが、この白血球は脳関門を通過することができません。その代わりに実質的に脳内の免疫防御を担っているのがミクログリアなのです。ミクログリアは通常は突起をたくさん伸ばして周囲のニューロンに接触して異常がないかを監視しています。ニューロンの異常が起こると修復を手助けするような成長因子を出します。また腫瘍細胞や細菌を発見すると、それを殺すようなサイトカインやタンパク質分解酵素、あるいは活性酸素などを放出します。さらに死んだニューロンや不要な他の脳細胞があれば、それを捕食して脳内を清掃する仕事もしているのです。このように脳の免疫系に重要な働きをしているミクログリアですが、一旦その働きが異常になると正常なニューロンも殺してしまうことがあり、アルツハイマー病はこのミクログリアの暴走によるものであると考えられているのです。では本日の話はこれで終わります。